出生家元の石山博正と申します。どうぞよろしくお願いいたします。獅子舞というのはですね、まあ、皆様お正月のものということで、よくご存知かと思いますが、日本全国にですね獅子舞というのはございまして、まあ、特にこの関東の獅子というのは獅子の中に一人だけ入るわけですね。そして、まあ、皆様のこう頭をですね、頭の、まあ、なんていうかね、邪気というか体に今ついているそういったものをね、噛み砕いてくれる。で、悪いものを退治してくれるということで、顔がちょっと怖い顔をしているんですね。悪いものにくじけないように怖い顔をしている。で、皆様は後ほどですね、その獅子が実際に回りまして皆様の頭の災いを噛み砕いていただけますので、どうぞ怖がらずにですね、頭をこうお出しいただいて噛み砕いていただければ幸いでございます。まあ、この下にですね、実は水義庵という素晴らしい舞台、そして飲食ができる空間がございまして、この獅子舞をご覧いただいた後ですね、ぜひそちらにもお越しいただいて、本日は日本舞踊をこれから行うそうでございますので、ぜひお立ち寄りいただければ幸いでございます。それでは獅子舞ご覧いただきます。よろしくお願いいたします。
どうもありがとうございます。あの獅子がですね、皆様の頭をこう噛みますね。噛みつくというのは実は神様がつくということなんですね。皆様の邪気を払った上で神様が、この福徳の神様が皆様に宿ったということで、本当にこの令和にね、皆様本当についてますよ。これから素晴らしい一年になると思います。まあ、先ほども申し上げましたが、この後ですね、この明日の水義庵という舞台で、また素晴らしい舞台、また飲食も楽しめますので、ぜひお立ち寄りいただければ幸いでございます。どうぞ良いお年を。ありがとうございました。